争と炎章の決戦、関都の戦いについてお前たちと論じたい。曹操軍は兵糧庫のある嘘を襲撃した。それがあの戦の勝敗を分けたのではないか。確かに勝因の一つではある。だがそれだけで炎章の大軍は敗れぬ。さあ探り出すがいい。戦の裏にある真実は。関東にて炎章を撃つ。炎章軍の優勝、顔料と文春が一緒だ。彼らをなんと邪魔したいところだが、うせろ。我らの拠点が奪われたようだ。二人で手分けして取り戻そうではないか。関羽、あの顔料を討ち取れるか。拙者は曹操殿に敗れ、いかなる命にも従いましょう。敵の顔料軍首頂戴つかまつる。まさか俺が一撃で。敵の流れのようだな。しかし我が軍が敗北するなどありえん。軍長は今敵陣営にいるのか。ならば私は追わねばならぬ。えいっはっ。私は今炎章殿の世話になっている。また私と共に歩んではくれぬ。曹操殿、申し訳ござらぬ。拙者は兄者とは戦えぬ。
やはり義兄弟を見捨てることはできぬか。それでこそ関羽よ。デローども、タクタミよ。このセーランこそ我が意向を具現するもの。伝令、炎将軍の兵糧は武装に預けられている模様。兵糧以外は商品に迅速に武装の兵を制圧するのだ。そうすればここまで力をつけていた。少しでも戦力を下がれば。Hey!
聞き、地球救援を願うとのことを。やってみてる。
様の義理の娘、あなたに私を撃つ勇気があった。敵将は僕が討ち取りました。あの戦の勝因、お前も理解したようだな。強力な兵器も豊富な兵糧も、それを束ねる者が無能では意味がない。あの決戦の勝敗を分けたのは、それは父と炎章の器の作用。論議が盛り上がってきましたね。しかしこれはまだ勝負の勝負。次はさらなる難題へと進みましょう。
を討ち、都の民を救うのだ。まずはこの川を突破する。今の戦力では呂布に太刀打ちできない。院長、呂布の手を借りねばな。敵将は僕が討ち取りました。
星様がお守りになるので、ここは私が守り抜いてみせます。ハッ！
防御は去った。これで世に平穏が訪れるだろう。呂布の名にも応じぬその勇気、お見事です。あんたみたいに勇を振るえば俺も。あ、いやいや、やはり呂布の相手はごめんだね。知ら